速報です。ホラ貝を吹くといびきが治るかもしれません。インド・ジャイプールにあるエターナルハート医療研究センターの研究結果によると、ホラ貝を吹くことが呼吸筋のトレーニングになって睡眠時無呼吸症候群の症状を改善する可能性があるというんです。ホラ貝吹く動作は強い息を必要としますので、呼吸筋のトレーニング効果が得られるということみたいですね。睡眠時無呼吸症候群の患者を対象に6ヶ月間ホラ貝を吹いてもらったところ、いびきの軽減や睡眠の質の改善が確認されたそうなんです。なんかすごくホラ貝上手くなってそうですね。ただ無呼吸治したいっていう方もホラ貝吹くのはなかなかハードル高いと思います。実は同じような効果をもっと手軽に得られる方法があります。それが舌のトレーニングなんです。舌の筋肉を鍛えることで寝てる間も舌の位置がしっかり保たれるので、いびきや無呼吸の改善につながります。つまり吹くトレーニングも舌のトレーニングも共通するのは、気道を塞がないように支える筋肉を鍛えるということなんです。他の動画でいびきや無呼吸に効くトレーニングをご紹介していますので、ぜひご参考にしてみてください。